時間内にできる。さあ、どのレベルを練習する？用意はいいかい？違うってば。お見事。しびれる。やっちゃった。やりますね。その調子。いい感じ。その調子。下見ちゃダメ。完璧。時間がなくなる。頑張って。早くやりますね。しびれる。終わっちゃった。3級レベルの早打ちならそこそこってとこかな。やるじゃねえか。これでおめえさんもタイプタウンじゃ5本。さあ、どの。これがおめえさんの苦手表現ワースト10だ。よし、打ち間違えたら即やり直しだから覚悟してかかれよ。2回間違え。そうそう、その調子。次行くぜ。おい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 、焦るんじゃねえよ。いいぞ。さあ、次はどうだ？下見るんじゃねえぞ。そうそう、その調子。そうだ、次。そうそう、その調子。ゆっくり確実に打つんだ。さあ、次はどうだ？慌てるなよ。まあ、落ち着きなって。いいぞ。下見るんじゃねえぞ。下見るんじゃねえぞ。そうだ、次。いいぞ。慌てるなよ。下見るんじゃねえぞ。ゆっくり確実に打つんだ。そうだ、次。おいおい、焦るんじゃねえよ。うめえぞ。ゆっくり。おいおい、焦るんじゃねえよ。まあ、落ち着きなって。さあ、次はどうだ？うめえぞ。下見るんじゃねえぞ。慌てるなよ。次、行くぜ。おいおい、焦るんじゃねえよ。いいぞ。そうだ、次。あと一つ。はい、おつか。よーし、よくやったぞ。これで苦手表現とはおさらばだ。これがおめえさんの苦手表現。よーし。打ち間違えたら即やり直しだから覚悟してかかれよ。2回間違えずに打てたら弱点から消してやる。うめえぞ。そうだ、次。いいぞ。次。
行くぜ。いいぞ。そうだ、次。できるじゃねえか。よしよし、次。そうそう、その調子。さあ、次はどうだ。できるじゃねえか。よしよし、次。いいぞ。さあ、次はどうだ。そうそう、その調子。よし、次。下見るんじゃねえぞ。うめえぞ。さあ、次はどうだ。あと一つ。はい、お疲れさん。よーし、よくやったぞ。これで苦手表現とはおさらばだ。これがおめえさんの苦手表現ワースト10だ。しっかり練習して弱点から消してくんだぜ。基礎からみっちりやるかい？それともサクッと特打ちといくかい？おいおい、もう。はい。さす